おいお前、この星の原住民か。いいもん拾ってんじゃねえか。命が惜しけりゃそいつを渡してもらおうか。なんだ貴様らは、フリーザ軍の残党か。お前ベジータか。なんでこんなところに。そうか、お前もフリーザ軍が滅んで金目のものを奪いにこんな星まで来たんだな。だがこの星は俺が先に目をつけたんだ。分け前は渡さねえぞ。バカが、俺は今機嫌が悪いんだ。消えやがれ。無駄な時間を使わせやがって。取ってきたぞ。これで文句はないだろう。材料さえあれば大して時間はかからんから、ちょっと待ってなさい。さあできたぞ。カカロットのやつは100倍の重力で修行をした。ならば俺は300倍の重力で修行してやる。作ったわしが言うのもなんだが、むちゃくちゃだぞ。ベジータ君の体重が60キロだとしたら18トンにもなるんだぞい。たかがやつの3倍だ。俺にできないはずがない。ベジータのやつ、300倍の重力でトレーニングするなんて言ってたらしいけど、何考えてんのかしら。くっそー。ちょっとベジータ、何してんのよ。黙れ。俺のことは放っておけ。あ、そう。じゃあ好きにすれば。なぜだ。なぜ俺は奴に勝てない。俺はサイヤ人の王子なんだぞ。まったく、バカな奴なんだから。
呆れた。あんたずっと修行続けてたの。その様子じゃまだまだお先真っ暗といったところみたいね。いっそ孫君に聞いてみたら、スーパーサイヤ人になる方法を。そんなことをするくらいなら死んだ方がマシだ。じゃあ死んでみる？なんだと？トレーニング用のシミュレーターにあんた向きの相手を用意しておいたわ。勝てるかしらね。ふざけるなよ女。俺を誰だと思っていやがる。サイヤ人の王子ベジータ様なんでしょ。決まりね。健闘を祈ってるわ。あとあんたもブルマっていう私の名前くらいいい加減覚えなさいよ。私を誰だと思ってんの。あの女。ここはカカロットと戦った荒野か。ということは、な、何？相手はカカロットでなく俺だと？喜ぶがいい。貴様のような出来損ないが超エリートに遊んでもらえるんだからな。あの女、ふざけやがって。努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。俺は越える、カカロット。そしてこのムカつく俺を。覚悟しやがれ。今のが限界だとしたら、とんだ期待外れだぜ。俺に限界だろ。あってたまるか。やりっこほう。やりっこほう。どうした、こんな程度じゃないだろう。そうだ、この俺がこんな程度で終わってたまるか。バカな。やりっこほう。貴様の力を見せてみろ。それとももう使い果たしたか。見せてやるぜ。俺はまだ力を出し切ってなどいない。やりっこほう。バカな。この俺が見せてやろうか、超エリートの圧倒的パワーを。ふざけんな。超エリートのパワーを見せるのはこの俺だ。行く方。許さぬ。絶対に許さぬぞ。許せんのはこんなところでくすぶっている俺自身だ。はっ、うん、はっ、うん、はっ、悪をしやがれ。そったれ。俺を超える。カカロットを追いかけるだけの俺などぶっ倒してな。あら、物足りなかったみたいね。貴様、ムカつくもんを作りやがって。冗談よ。いやね、もっとだ。え、
お前が言った通り物足りんと言っている。もっと強い相手を用意しろ。ちょっと何を偉そうに。俺が強くなって3年後に人造人間どもをぶっ倒してやる。それで文句はなかろう、ブルマ。分かったわよ。もう、あら、今私初めてブルマって名前で呼ばれたんじゃない。俺はカカロットを超えるぞ。見ていろカカロット、俺がナンバーワンだ。今食ったぞ、父。ただいま。いや、今日もいい汗かいたな。悟空さん、ちょっとええだか。どうした父、おら腹減っちまって。腹が減っちまってじゃねえだ、おらは腹が立ってるだ。たまには隣山のご主人さん見習って車で買い物にぐらい連れてってけろ。だってうちにはそんな車もねえし、太一ほら免許なんて持ってねえぞ。だったら免許取りに行けばいいだ。今時免許の一つも持ってねえのは悟空さくらいのもんだ。ピッコロも持ってねえぞ。俺がそんなもの持つか。だったら二人で教習所に通うだ。これも一般常識の修行のうちだ。二人とも修行好きだし当然断れないべ。なぜ俺まで。次の日、父の叱責を受けた悟空とピッコロは自動車の免許を取るため渋々教習所に向かうことになった。はい、それでは教習を始めましょうね。こうなってしまった以上仕方がない。孫悟空、たとえ車の運転だろうが貴様には負けんぞ。よし、わかった。これも修行だ。オラも本気でやってみっか。そんなに気合を入れなくてもいいんですけど。大丈夫かのう。いっちゃやってみっか。安全運転で頼むよ。安全運転でいいんじゃよ。ヒヤホー、こいつは気持ちいいや。もうちょっと早く行けそうだな。安全運転で頼むぞ。安全運転で頼むぞ。わわわわわ、こいつは気持ちいいや。安全運転で頼むぞ。わわわわわ、ヒヤホー、こいつは気持ちいいや。安全運転で頼むぞ。これならいけんじゃねえか。
もうちょっと早く行けそうだな。ヒヤホー。これなら行けんじゃねえか。安全運転で頼むぞ。こいつは気持ちいいや。わわわわわ、うし、いい感じだ。安全運転でいいんじゃよ。こいつは気持ちいいや。ヒヤホー。安全運転で頼むぞ。ヒヒン、どんなもんで。よし、オラの勝ちだな、ピカロ。なんですか、この二人は。もう一度勝負だ、ソン。ちょっと待ってください。免許は勝負じゃありません。安全に車を運転するためのものです。そんなことはどうでもいい。俺はソンに負けたことが気に食わんのだ。へへ、オラもようやく慣れてきたとこだ。ピッコロ、次はお手芸本気の勝負だな。なんじゃと。望むところだ。なんですか。行くぞ、ソン。はい、ピッコロ。うわ、悟空さん、どうだっただ。へへん、そりゃもうバッチリ。ピッコロに勝ったぞ。ち、勝ったよ、よくわからねえが。それじゃあ免許は悟空さんが取れたのけ。それがさ、なんだかよくわかんねえんだけどさ、先生がオラたちの運転にビビっちまったみてえでよ。免許はやるからもう来ないでくださいってさ。ふん。それって半分投げ出されたんじゃ。まあとにかく免許は取れただな。おう、よかっただ。これであとは車を買えば念願の家族ドライブが。でもさ、オラたち車とかいろいろぶっ壊しちまったから、後からお金払ってもらうって言ってたぞ。え、オラお金のことよくわかんねえからさ、あとのことよろしくな、父。なよし、そんじゃオラたちは修行に戻っか。なあ、お母さん。おい父、大丈夫か。いろいろあったけんど、悟空さんもやっと免許を取れたし、あとは車が欲しいだな、悟空さん。そんなこと言ってもよ、うちにそんな金あるんか。悟空さんが免許さ取るとき、いろいろぶっ壊しちまったから、その弁償で車買うための金がなくなっちまったんだべ。だから悟空さん、働いて車を買ってけれ。そっか、ははは、わりわり。だったらよ、機械のことだし、ブルマに相談してみっか。そりゃいいべ。ブルマさんならいい案を教えてくれるかもしんねえな。じゃあ、おら、ちょっとブルマんとこ行ってくっからな。頼んだべ、悟空さん。孫くん、どうしたの。あのさ、悪いんだけど、ちょっと相談に乗ってくれねえかな。あら、いいわよ。相談って何。
おら父に言われて車の免許を取ったんだけどさ、今度は父のやつ車欲しがってんだ。なんとかなんねえかな車。へえ、孫くんが免許ね。まあ車くらいならなんとかならなくもないわよ。本当か？でも孫くんの運転って乱暴そうだし、普通の車じゃすぐに壊しちゃいそうよね。もし孫くんが材料を集めて持ってきてくれるなら、私がとびきり頑丈な車を作ってあげるけど。材料って何集めてくればいいんだ？そうね、必要なものはリストアップしてあげるわ。それを見たらわかるから。あとついでだから、作った車のメンテナンスや改造も私がやってあげるわ。そっか、悪いなブルマ。いいわよこれくらい。父さんによろしくね。帰ったぞ父。あー悟空さん、車はどうだったべ？材料集めたらブルマが作ってくれるってよ。ほんとけ、よかっただ。じゃあできるだけ早く材料集めてけれ悟空さん。きっと材料集めも修行になるだよ。修行になるかわかんねえが、一丁集めてみっか。よし、今日はどうすっかな。お父さん、お母さんが呼んでるよ。父が？わかった、ピクロ。また悪いけど、おめえは先行ってご飯と修行しててくれにか。ふん、いいだろう。悟空さん、今無天老師様から連絡があっただよ。カメハウスにランチさんが来てるんだと。へえ、懐かしいな。それで何だって？よくわからねえだが、何か用事があるみてえだよ悟空さんに。ほら修行があるんだけど。無天老師様に失礼があっちゃなんねえだ。話を聞くだけ聞いてやればいいべ。そうだな。じゃあおら、じっちゃんとこ行ってくっかさ。気ぃつけてな。ま、とにかく行ってみっか。